まだあんのよまだあるまだあるまだある。ここ見てまだある。やばくないこれやばいよねこれね。そうスーパーでだってさ800円とかしないこれね。ゆうこさん、そう10年長生き自然の甘さ、こんなね甘いさケビゲットできると思いませんでした。普通にさ歩いてたのよここで、なんか鶴がこう垂れてたからさ、なんかあけびかなんかねえかなと思ってこうやって見たらあったのやったもうなんかすげえ嬉しくなっちゃうね。嬉しいっすよ。皆さんも食べてください。これほら最高の状態です。これ割れたばっかでしょ絶対。虫も入ってないからね。ほらあけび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 、もう2個食ってます。であそこもあけび、これもあけび、これもあけび、もうやばいよ。あここにもあったあけび。